タコのスパゲティアーリオオーリオポンポモドーです。人生1回で10代1回しかない、全然本気で生きてなかったなと思って、めちゃくちゃミスったなと思って、うわ可能性はある、やるだけは。おはようございます。今日はよろしくお願いします。おはようございます。ニセコです。これは何ですか？これ。フィリピン留学行った時に先生が書いてくれて。これ何したらいい？普通にしたらいい？はい。まだおしっ再現するためにおしっこ行ってないから、おしっこ行く、おしっこ行く。餃子、はい、自己紹介お願いします。高川明夫です。株式会社ゴールビーっていう会社の代表やってます。 YouTube も明夫ブログっていう名前でやってます。会社はまあ、個人向けと法人向けのコーチング事業をメインでやってます。売上でいくと約5億ぐらい、メンバー数でいくとコアメンバーが25人、パートナーがまあ70人ぐらい、まあ、全部入れたら100人ぐらいの会社ですね。いつもこんな早起きなんですね。そうね、もう8時とかに寝てるから俺夜の8時に8時とかに寝るから、5時に起きても9時間寝れてるから。明夫さんが会社で、まあ、直近でやってる仕事って何ですか？採用っすね。それしかやってないです、逆に。だから面談とか入れてる感じですか？そう、だから直近でやる仕事だともう毎月毎週変わるんですけど、説明会と面接の日決めて人集めて、人会って、人会って喋るときには資料今作ってみたいな。今日も3人会います。説明会は明夫さんが喋るんですか？俺が喋る。まあ、セール担当者もいるんですけど、セール担当者は全体化の設計をする形で、そこは俺やろうかね。そこで使う資料とか明夫さんが見たりとかするってことですか？じゃあ、あの今までも資料とか外注してたんですけど、半月に1回ぐらいアップデートが出されて、外注してたらもうどんどんこれ更新してください、これ更新してくださいで、アップデート間に合わなくてもうめんどくさすぎて、自分で作った方がいいなと思って、うん、あ、自分で作ってるんですか？うん、自分で採用の資料を作ってる載せて大丈夫ですか？それは全然いいっすね。ちょっと作ってる途中なんですけど。あ、もうこういうのも明夫さんが作ってるんですね。うん、ちょっと濃くない？おはよう。あれ、誰これ、あれ、カメラ撮ってるね。ハイパス、イエーイ。食べていいか分からんけど、まだ食べる。うんうん、あ、行きます。明夫さん、はい、今日のスケジュールをざっくり教えてください。今日は朝2人1つ会って11時ぐらいからベビースイミング行って、飯食って昼寝して、もう1回1つ会ってジム行って、16時からもう1回子供と遊んで飯食って寝る。基本毎日16時以降が子供の見るんですよ、僕。だから朝、仕事は全部朝やる。でそれ大阪が半分で東京が半分で、東京の時は一緒に仕事してるんですけど、大阪の時は割と子供と一緒にいることが多いです。どうした？
どっちも採用の面談でしたか？そうですね、まあ、すぐ採用っていうかは今後一緒にできたらいいかなっていう可能性のある人とは会うようにしてるんで、そういう感じです。採用の面談ではどういうことを意識してるんですか？まあシンプルにいい人か、人としていいかっていうところですね。スキルとかよりもあり方としていいかっていう。なるほど。あ、ぬりき今いける？いただいて、あ、寝てるやん。まだ5分ぐらい。ただいま。5分ぐらいした。あ、届いた。届いたよ。イエーイ。なんだそれ。これ最近俺もう料理作るの、まあ元々やっててんけど、ちょっとさらに本格的になっちゃって、あのイタリアンシェフが使ってるアルミのフライパン買っちゃいましたつい。おお。これでパスタを作ります。料理はされてるんですか？料理ね、結構ハマってるんですよ。そうでもイタリアンオンリー。そう、これ師匠がいて YouTube に。そう、師匠がね。そう、師匠の言う通りに師匠のレシピを忠実に作って、そしたらめちゃめちゃうまい。いただいていきます。秋尾さん、これからどちらへ？これからベビースイミングに行きます。ベビースイミング、はい、このスイミング教室に一緒に入ってザブーンってするやつ。それやろうと思った理由は何ですか？なんか分からん、みんなやってる、多分教育にいいんじゃない？多分どういいかはまだ分かってない。分かってない。でもとりあえずいいっていう聞いたからとりあえず行ってます。ああいうお子さんと一緒に遊んだりとか水泳させたりとかする中で、なんか意識してることって何かあるんですか？主体性やね。主体性。あんま何したらあかんとか何しろとかは基本何も言わんようにしてるし、うん、失敗させるみたいな、こけさせるみたいな、うん、多少大怪我せえへんぐらいやったら支えへんし、うん、過度な保護をしないようにしてる。どういう思いがあってそうさせてるんですか？もうずっとああがががむないむないとかやってたらさ、雑魚になるから、こけ方も知らん、受け身も取れへん、そっちの方が危ない、うん、確かにお子さん泣いたりとかあんまり人前でしないです。そうね、全然泣かない。結構堂々としてる感じある。うん。せーの、デイさん、はい、いただきます。秋尾さん、次の予定は？次に何か人と会います。ツイッターで連絡くださった人、うん、採用面なんですか？まあ、採用につながればいいですね。そうですね。あ、今日は行きます。お願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。秋尾さん、はい、めちゃくちゃ採用面談入ってると思ってて、はい、今でこそ100名のコーチングの会社になってますけど、はい、そもそもなんでコーチングの授業をやってるんですか？僕がコーチング受けてめっちゃええやんって思ったからです。どうええやんって思ったんですか？最初体変えるっていう授業やってたんですよ。体変わったら人生変わるっつって、ちょっとさっきも言ったこれ僕のビフォーアフターなんですけど、体変わったら人生変わるなと思ってやってたら、自分で個人事業でオンラインパーソナルみたいなやつなんですよね、はい、でも思ったのは体変わるだけじゃ人生変わりきらんなと思って、その時にコーチングっていうのに出会って、コーチングってなんやねんと思って、聞いたことないわと思って、でもまあ一回受けてみるかと思って受けたらめちゃくちゃ良くて、これは来たなと思って、体変えてマインドも変えたら確実に人生変わると思ってやり始めました。今フィットネスの授業は全部撤退してるんで、コーチングだけになってるって感じですね。コーチングの何がいいんですか？現実を作るのに効果的、一人でやるよりも効果的、より短い時間でより大きな成果が出せるっていうのが僕の原体験としてあります。それで誰でも効果的なんですか？まあ、もっと行きたいって思ってる人やと、もっと俺こんなもんじゃないって、俺の人生こんなもんじゃない、もっとすごいやつになりたいとか、もっといい人生を生きたいっていう思いがある人はいいじゃないですか。そういう思いがない人は別に受けなくていいと思います。秋尾さんもそういう時はあったんですか？はい、それの塊みたいな感じでした。
自分いけてないなと思ってたんですけど、はい、いけてないとは思ってなかったけど、もっといけると、もっといきたいと思ってた、はい、次はどちらに向かわれるんですか。次ジムですね。ジム、体鍛えるんですね。はい、ちょっと時間があれば、ね、サクッと。忙しそうっすね。そうっすね、なんか採用の募集とかして、ツイッターとかインスタで結構連絡やりに今その連絡を返しますね。はい、採用の方式ってツイッターなんですか。リファラル、紹介と SNS がメインですね。まあ、今のコアメンバーも全員その採用の媒体から募集してコアメンバーになった人はゼロ人なんですよ。紹介か SNS 経由が 100% なんですよ。25人中25人がそういう経路なんで、そこでしかやっぱり組織一緒に作っていくメンバー採用できないなと思って、そこに注力してます。採用の媒体から来る人と SNS から来る人の違いってあるんですか。媒体あんま俺らのこと知らんから、で SNS やと俺らのこと見てくれて、俺らの価値観知ってくれて連絡してきてくれてるから、あんまギャップがないというか、そもそもある程度の信頼関係みたいなのすでに作られてない。直で明夫さんと面談ってことですよね。そう、まあ先行はメッセージの、そうそうそう、メッセージである程度見極めさせていただいて、はい、一人一人に返信して一人一人スケジュール組んで。そう、秘書いないっすもん。秘書いないっすね。秘書って何するの。こういうことするんですか。ああ、いやでも面倒ない、コミュニケーションを挟んだら一個、俺空いてるからさ。多分なんか空いてるって語弊ですよ。負けてるんですよ。負けてる、こういうことのためにやってる。これかなり大事だと思うから、これででも一人でもコアメンバーとして一緒にやるいいメンバー見つかったら全然いいんで。やばい、5時や。めっちゃ長く電話しましたね。そうっすね。まあ一旦今日ちょっと一旦準備やめときますか。ジムで筋トレするよりも仕事の方が楽しいですね。そうやな、自分の体鍛えるのもやっぱめちゃくちゃ大事で やってるけど、それよりも会社の成果出す方がレバレッジが効くし、大きな成果出せるんでおもろいっすよね。だから今は筋トレより仕事優先しちゃいました。今これ師匠、俺の師匠、これ師匠、師匠の言う通りに作ってます毎回。やばいよ、これここにいるの来てるからバズってる。めっちゃ元気になってる。やれてる。マジですか。で、うわあ、うわあ、さん、はい、お子さんが生まれてから、はい、どんな変化がありましたか。いや、特にないっすね。いやでもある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 。死ぬ場に回ったなって思う。今まで俺が生きることしか考えてなかったけど、死ぬ場に来たなって思う。死ぬなって思う。死ぬ番っすか。死ぬ、俺死ぬ番に回って育てる側回ったなって。今まで俺が育ててもらって俺が生きることしか考えてなかったけど、育てる側になって俺死ぬ番回ってきたなって思って。そう思って行動に変化とか感情に変化ってありました。感情に変化あんまないけど、やっぱり俺がどうなりたいとかは結構どうでもよくて、それより会社がどうなるとか息子がどうなるとかっていう方が重要。俺死ぬし、だから俺に投資するとかはあんまなくなったね。まあ、会社にはもともとそういう意識やったけど、まあ俺もやるんですけど、でも俺より息子の方が可能性あるなと思って、会社とか地位伸ばしたいです。まあ俺も伸ばすんですけど。あー、ボーン。俺の必殺技やっていい？どうぞ。いくで、あれやろ？いくで。うわ当たってる、なんだろう。
今日は何を作るんですか？パスタを作ります。料理名を教えてください。タコのスパゲティアーリオオーリオコンポモドーです。竹尾シェフのこだわりは、はい、ご飯ができたらすぐに食べてほしいから、はい、もう食べる人たちは絶対に席についていないといけないので、はい、もう絶対に今すぐ食べれます私たちはっていう状態で待って、でみんなではいいただきますってすぐ食べないといけないです。3人前ちょっと多い。いただきます。いただきます。どうですかお味は？うん、やばい。料理は何点ですか？これ300点いったね。正直、うまっ。バンザーイ、バンザイ、バンザイ、バンザーイ。お？あれ？あきおさん。はい。今日ちょっと一日密着させていただいて。ありがとうございました。従業員数が業務委託も含めて100人いている規模の会社されてますけど、結構いろんな経験があって、でいろんな出来事があって今の状態になってると思うんですよね。なんか今の自分作り上げてきたバックボーンだったり、ルーツみたいなところをちょっとお聞かせ願えますか？まあ一番は中学高校一回しかないその青春時代を本気で生きてな生きてなかったなって気づいた瞬間があって、それでかなり衝撃を受けて、人生一回で10代一回しかないのに全然本気で生きてなかったやんと思って、めちゃくちゃミスったなと思って、1回しかないのにミスったと思って、やっばと思って後悔した、その時。でこっから大学生になってからはそういうの二度としないようにちょっと本気で生きようと思って、今本気で生きてるって感じですね。その気づいた瞬間って具体的にいつだったんですか？高校卒業して浪人予備校行くまでの間、なんか1週間ぐらいダラダラするスーパーモラトリアムの時期にベッドの上で YouTube 見てたら、あの Going Study というアーティストの童貞ソヤムっていう曲を聴いて、それでその PV 見て気づいてんけど、なんか今でもそれが原動力になってるんですか？いや今はそれあんまない。そこで最初社会人 1,2,3 年目ぐらいはそこら辺でぶっ放してた感じだけど、今そのコンプレックスというかその取り返すみたいなのはほぼなくて、まあ、今はいい会社、すげえ会社、やばい会社作りたい、作るっていうそこだけですね。マキオさんでその経営者っていう道を選ばれましたけど、なんでその道を選んだんですか？選んだっていうか気づいたらなってたっていう方が正しくて、起業しようっつって起業したわけではなくて、ずっと目の前の好きなことやってたらそれがいつしか仕事になっていて、どんどんメンバーが増えていったって感じなんですよね。なんか一連の流れとしては分かったんですけど、とはいってもがむしゃらにやったらそうなったのかって言ったら、なんか他にはなんか多分要素とかあったと思うんですよ、がむしゃら以外に。はい、それって何かありますか？あります。ただがむしゃら 90% 運 9% センス 1% ぐらいかなって思ってて、がむしゃらでいくと、そもそも YouTube がバズってすごい採用とかできるようになったんですけど、 YouTube バズる前にそもそもブログで700記事ぐらい書いてますし、 YouTube も累計でいくと500本ぐらい投稿してて、まあ、バズるまでにも100本200本ぐらい出してたんですよね。っていう形でそもそも量をやっていたっていう、本も毎年100冊ぐらいはずっと読んでますし、基本調査として量やるみたいなのは前提やってました。でそれをやるうちになんかたまたま狙いましたけど、 YouTube でバズることができたっていうその運の要素が9%ある。絶対当たるくじがめちゃくちゃ入ってて、それ1回引くか1000回引くかの違いだけで、1000回引くための大量行動するってだけですね。1回しか引かへんやつより1000回引くやつの方が当たりやすいんで、1000回行動するって感じです。もう寝るんですね。そうですね、8時になってもう寝ます。秋夫さんって、はい、今後のビジョンちょっと教えてもらっていいですか？まあ、全ての人に可能性があるっていうのをやりまくる、それだけです。人は誰でもいつからでもやれば何だってできるんで、
それは事実だと思うんですよ。可能性はあるんで、まあ、やるだけはなって感じです。ちなみになんですけど、全ての人に可能性があるっていうこの企業理念の裏話とかってありますか？裏話、まあそれ全部僕の原体験に基づいてて、僕最初めっちゃガリガリやってたんですけど、筋トレして体変わったし、副業で100万稼ぐぞっつって無理やって言われまくったけど、まあいけたし、まあ0円でヒッチハイクで日本一周できたし、まあやればこれ誰でも何でもできるなって。僕そんな特別な才能とかないですけど、やれば結構いろいろできたんで、これやれば何でもできるやんって思ったんですよね。分かったんですよね。それだけですね。最後に視聴者の方にメッセージをお願いします。まあ、好きに生きたらいいと思うんですよ。何して生きてもいいと思うんですけど、でも可能性があるんで、まあ、やった方がおもろいです。そして全ての人に可能性がある、これ好きな人ぜひ一緒に働きましょう。めちゃくちゃ採用を募集してるんで、今まだ創業期なんで一緒に会社作っていきたいっていう、副業とかじゃなくて、まあ、がっつり一緒に同じ船に乗ってやれる人を募集してる。概要欄見てください。ありがとうございます。ありがとうございます。本当に寝るんですか？ガチで寝る。ガチで。はい。では今日はありがとうございました。ありがとうございました。